拉致被害者の家族らが菅総理大臣と初めて面会し、北朝鮮に対して日本として強い態度を示してほしいと要請しました。日本としての強い態度を示していただきたいなと。菅総理との面会には家族会から飯塚代表のほか横田さん夫妻ら5人が出席しました。飯塚代表は被害者の早期救出や北朝鮮への全面制裁などを求める要請文を直接菅総理に手渡しました。菅総理は何とかしないといけないと思っている、北朝鮮には圧力を強めていく状況になっているなどと話したということです。この拉致問題はやはり、放ってはおけないんだという気持ちが今日は出てたような気がします。したがって私たちとしては、また期待をします。